ようございます。パティシエール、今日のおやつです。今日はシフォンケーキのナッペの仕方です。2つの方法をご紹介していきます。まずはシフォンケーキの型外しですね。これは前回お伝えしたように私も失敗しまくったので、ぜひやってみていただきたい方法ではあるんですが、勇気を持ってやっていただきたいと思います。真ん中をこうしっかりと外した後に、この筒状の型よりも高い高さのものの上に乗せて、そのまま下に引き下げるっていう方法ですね。タテラ式っていうやつになります。普通の外し方をしてももちろん OK です。こう勢いよくガッと外していくんですけど、なかなか難しいのでぜひ挑戦してみてください。そこの部分はカードをしっかりと押し付けながら外していくと綺麗に仕上がります。シフォンケーキの焼き方はこちらの動画を見てみてくださいね。回転台に乗せてナッペをしていきます。でシフォンケーキなんですが、ちょっと高さにムラがあったりとか斜めになっていることがあると思います。ちょっとそこの部分を切り落としていきましょう。ちょっと高い部分を切り落とします。ふわふわ形が膨らんでる部分全部切り落としちゃう方もいますね。そこら辺はご自身のこだわり具合で切り落としてみてください。私は今日は出っ張っている部分だけを切り落としていきたいと思います。側面から見た時もはみ出している部分は切り落としてしまいます。こうすることで後でナッペがしやすくなりますね。できたら生クリームです。今回は 36% の生クリームを使っています。絞るよりは柔らかい硬さですね。6から7分立てぐらいを目指していきましょう。こんな感じでちょっと線が残るような感じに仕上げています。必ず氷水に当てて泡立ててください。シフォンケーキを中心に乗せたらスタートです。まずは下塗りをしていきます。シフォンケーキも結構クラムって言ってケーキのカスが外に出やすいので、一回下塗りをしてきれいに表面をコーティングしていきます。こうすることで後できれいに仕上がりやすくなりますね。ここはあんまり気にせず、表面が濡れてれば大丈夫と思ってください。もう普通にシフォンケーキに結構こすりつけるような感じでクリームを塗っちゃって大丈夫です。ショートケーキのナッペの仕方もこちらで紹介しているので、ぜひ参考に見てみてください。基本は同じようなやり方になります。はみ出している部分を取って、でこのクリームは結構クラムがついてるので、こう側面に塗り広げちゃうか、何か違うボウルに取っておいてください。大元の生クリームに戻してしまうとクラムが入ってしまいます。穴の部分もちょっときれいに整えていきましょう。できたら本番のナッペをしていきます。ショートケーキと同じような感じですね。上に生クリームを乗せて、それを伸ばして、で側面にクリームをつけながら伸ばしてっていうのをやっていきます。こう穴のところですね。後できれいに取るのが難しいので、あんまり穴の中に落ちないようにクリームをこう広げていきます。ここでは5ミリから1センチぐらいちょっと厚めを目指していきましょう。後できれいに取っていきます。そして側面にも生クリームを塗っていきます。ここでちょっと硬さを見てみてください。もしダラダラと垂れてしまうようだと柔らかすぎたりするので、自分で塗りやすいなっていう硬さまで泡立てながらやっていきましょう。側面にクリームを塗りつけながら伸ばしていきます。で全面にやっていくような感じですね。そして完成したら周りをぐるーっと一周きれいに取っていきましょう。ここが一番のポイントですね。パレットナイフの角度と回転台を回すスピードを注意してみてください。パレットナイフは全く動かさずに回転台を回すだけでクリームを取っていきます。ぐるーっと一周したらそこも一周ぐるーっと
取ってあげると綺麗に仕上がります。そして上の部分ですね。上はショートケーキと同じような感じで、端っこを平らに綺麗に仕上げていきます。こうはみ出してるところを内側に切り取るような感じですね。この時にパレットナイフが汚れていると綺麗に仕上がらないので、毎回毎回ボウルの縁で綺麗にクリームを取りながらやっていってください。こんな感じで綺麗に取れたら OK です。ちょっとつなぎ目があるので一周ぐるーっと回していきます。これあんまり押し付けないように気をつけてください。こんな感じですね。で、中心のところの穴の部分も綺麗に取っていきましょう。ここはかなり慎重にやっていきましょう。ここでもパレットナイフは動かさないで回転台を回していきます。端で削り取るような感じですね。こんな感じで綺麗に仕上がりました。なんか綺麗にできてるんですけど、ちょっとトイレットペーパーみたいですよね。もう一個のやり方を説明していきます。こちらの方がちょっと簡単な感じになります。さっきちょっとトイレットペーパーみたいになってたのってすごい綺麗に仕上がってたからなんですけど、なかなか表面真っ平らにするの難しいですよね。なのでこちらの簡単な方のやり方をぜひやってみてください。今回も1センチぐらいちょっと厚めにクリームを表面に塗り広げていきます。もうたっぷりね、周りにクリームをつけちゃってください。できるだけ同じ均一になるようにクリームが塗れる練習をしていきましょう。ナッペってなかなか難しいですよね。なので何度も何度も練習していくことが大事になります。パレットナイフの角度と回転台の回し方、あとはクリームの硬さですね。ここをしっかりと確認しながら練習していきましょう。一度ぐるーっときれいに仕上げたら、今度はパレットナイフを小刻みに動かして線をつけていきます。これ難しそうに見えるんですけど、結構簡単なのでぜひやってみてください。切り株みたいな可愛い仕上がりになります。小刻みに動かして回転台を少しずつ動かしていくような感じです。これいっぱい動かすと、もうちょっと幅広くなったりとか、もうちょっとちっちゃくしたりとか、そこら辺は自由にできるので、自分のお好みのデザインになるように幅を整えながらやってみてください。これつなぎ目もね、あんまり分かりにくいのでやりやすいと思います。こんな感じで小刻みに動かしたら完成です。見た目より全然簡単なのでぜひやってみてくださいね。なんか上はね、フルーツとか乗せちゃうので気にならないよっていう方は、先ほどみたいに内側にクリームを切り取るのでもいいんですけど、何も乗せないよっていう方はお花みたいになって可愛いのでこの仕上げをやってみてください。ちょっとね、皆さんに見せるために何度も何度も生クリーム使ったのでちょっとザラザラしてるんですけど、上の部分もたっぷりクリームをつけて今と同じような作業をしていきます。上の方がちょっと難しいですね。まず先に穴の部分をきれいに仕上げたら、周りの部分ですね。小刻みにパレットナイフを動かしながら回転台を回していきます。こんな感じでお花みたいな仕上がりになっていきます。こんな感じで完成です。これだったら多分トイレットペーパーとは言われないかなと思います。最後までご覧いただきありがとうございました。さて、どちらの方が可愛かったですか？お好みのナッペの仕方でシフォンケーキをぜひ楽しんでみてください。こんな感じでふわふわしっとりに仕上がっています。